皆さんは普段のお仕事の中でこんなお悩みをお持ちではないですか？毎日一生懸命タスクをこなしているけれど、これからステップアップしていくにはどんな能力を身につければいいんだろう。マーケターとしてのキャリアを積んでいくときにどんな強みを生かしていけばいいんだろう。そんな悩みを解決し、今後のマーケターとしてのキャリア構築を支援するのが MCA メンターシッププログラムです。 MCA メンターシッププログラムでは、今期は11名のメンターの方々を迎え、メンティ1人に対し1名のメンターが担当します。1回60分のメンタリングを月に1回、合計6回、半年間にわたり、キャリアに関する考え方や経験を共有し、気づきを与え合うことにより、共に成長し合える関係を築くことを目指します。メンティーがこのプログラムを通した振り返り、フィードバックを経ることで、成長を実感することができるプログラムとなることを目指しています。第1期のメンティーの満足度は5点満点のうち 4.9 点。キャリアアップしたメンティーも多数いらっしゃいます。今回、皆さんのメンターとなるマーケターの方々からの声をご紹介します。何をするか、というよりかはですね、自分がどうあるべきかと、doing より being ということをですね、頭に置いて、その場その場でですね、どういう選択をするのがいいのかと。マーケティング自体を楽しみながら、そしてもちろんきちんと結果を出していくことが可能になるというふうに信じています。失敗から学ぶとか、いろんな課題を目の前にしたときに、そこからどんなことが自分として、得られるだろうかという、視点をですね、持つと、いろんなものがチャンスに思えてきたり、参加者の皆様が答えを出す、方向性を出すというスタイルでやらせていただきたいと思っております。遊ぶように働きたいといつも思っています。仕事はつまらないものであるとか、仕事はつらいといった考えで仕事をしてきたことはありません。短期的な視点だけではなく、中長期的、そして持続的なキャリアを形成するための判断軸を持つ。強みみたいなものを見つけて、個性を大事にしながら、将来、どうなりたいのかというところから逆算して、キャリアプランを作ると。マーケターとしてのキャリアって、当たり前なんですけども、マーケターにとってはイコール、ほぼ人生だと言っても過言ではないと思っておりますので、自身のモットーとしては、一緒に人生の棚卸し、あるいは未来設計を、やっていくこと、これかなというふうに思っております。ぜひ今回皆さんのいろんな悩みとか、これからどうしていきたいとか、そんなところもサポートしながら、一緒に成長していけたらいいなというふうに思っておりますので、よろしくお願いします。皆さんの頭やですね、皆さんの心の中にどんなことがあって、このキャリアを伸ばしていきたいのか、転職したいのか、今の仕事の中でどんどんポジションを伸ばしていきたいのか、多分いろんな考え方があると思うし、その中で皆さんが持っている、もともとできていること、できてないことは何かといった、そういった現況とこれからみたいなところの因数分解を、このメンターの活動として、できていけばいいかなと思っています。どうやってそのマーケティングの仕事を通じて幸せな人生を送るのかみたいなところまで議論が広がる場合もあります。私自身もですね、メンティーの方との出会いによって、もう一度自分の振り返りをしながら、とても良い学びをいただいてます。第2期もですね、新しいそのメンティーの方との出会いをとても楽しみにしております。どうぞよろしくお願いいたします。MCA メンターシッププログラムへの応募はこちらからご確認ください。